はい、TBR のタケです。強烈な寒波が日本列島を4日間も居座り続けましたね。今日はエンジンじゃないのかよと思われるかもしれませんが、今回はちょっと息抜きをさせてくださいね。相棒が仕事の現場でかわいそうな FD があるということで、オーナー様と少し話をさせてもらいました。年式は1995年式、平成7年モデルです。いわゆる3型になります。私たちの FD は1993年式なので2年新しいです。綺麗なのは室内に入っていたナンバープレートだけですね。ちょっと失礼でした。オーナーさんに私たちの自己紹介をし、怪しいもんではないことを分かってもらいました。そして私たちの秘密基地に避難されてはいかがですかって提案すると、毎月駐車場代がかかって困っていたそうです。クラッチダメなんやって。そしてオーナーさん曰く、クラッチが少し滑ってきてエンジンも調子悪くなり、修理に行くたびに10万円が立て続けに消えていったそうです。そしてとうとう今から16年前の平成19年に深い眠りについたそうです。はい、車載トラックで私たちの秘密基地にやってきました。パンクしていた左前のタイヤに、うちらの FD に履いていたタイヤホイールを剥がせました。エンジンはかかってませんよ。車の重さで動いているだけです。離してもいいわ。ブレーキ離すよ。ブレーキ離す。では明るいところで外装を確認します。もう塗装は剥がれかけで錆もちらほら。そしてリトラクターのカバー、間違いなくボンネットを開けて盗まれていますね。ボンネットはきちんと閉まりません。もっとひどいのは後ろ側です。こんな感じです。緑色の苔まで生えています。よく放置車両をきれいにしてみたっていう動画ありますけど、絶対にきれいになりません。あれはわざと汚しています。天然の汚れではありません。こっちは正真正銘天然の汚れです。私たちの FD も赤色でした。今回も赤色です。赤色に縁がありそうです。では気持ちいい映像かはわかりませんが、高圧洗浄で洗車してみます。これぞ放置車両をきれいにしてみたということで VS16 年間の汚れ。多分車もだいぶ喜んでいると思います。人間で言えば1週間ぶりのお風呂みたい感じ。ありゃ、意外と綺麗になりますね。はい、苔の生えてた部分です。これが一気に取れます。ついでに雪も吹き飛ばします。では汚い後ろ側に行きます。後ろはこれでしたからね。ちょっと後ろの汚れは頑固です。建物の壁にギリギリ駐車されてましたからね。きれいになったら室内に入れてあげます。リアスポの下は特に砂などが溜まっていました。前側に行きます。そんなに低い車高ではないのにとってもセクシーです。サイドスカートがあるからですかね。それにしても純正のフルエアロはかっこいいですね。純正はやっぱりいい。ではエンジンを見てみます。見た感じノーマルでとても良さそうです。エンジンがかからないのは多分センサー関係か燃料ポンプだと思います。そう言うと圧縮でも測れって言われそうですけどね。では最後に下回りのチェックをします。今のところ
メンバーやお金のかかる部分に突き上げなどのへこみはありませんね。タービンが少し顔を出しています。ブーツも破れていないということは、ボールジョイントも無事だということです。ただボルトナット類がやばそうです。見た感じ回りそうにないみたい。では放置車両の紹介はここまでにします。いずれオーナー様からご連絡が来ると思います。とりあえず一時抹消登録をして待つことにします。それでは何はともあれエンジンを蘇らせるために自分たちの FD に戻ります。脇道にそれて申し訳ありませんでした。今回はエンジンをばらすために初めの仕事としてエンジンスタンドを取り付けします。ちなみにロータリーエンジン用のスタンドは探してもありませんでした。そこで一般的なエンジンスタンドをちょっと加工してロータリーエンジンに取り付けます。まずほぼ一直線になっているネジ穴部分にテープを貼り付けます。そしてネジ穴部分の位置にマジックで印をつけます。印をつけたテープを外して L 字型の鉄板に貼り付けます。ちなみにこの穴は何だったかというと、上にはパワーステポンプ、下にはエアコンプレッサーがついていました。この穴を利用しています。では L 字型の鉄板にドリルで穴を開けていきます。この穴開け作業は10秒だけ見てください。あと省略。だではナットとボルトを回して合わせてみます。はい、 OK。 では配送されたエンジンスタンド開封。足は色鮮やかな赤色です。やる気が出ます。先ほどの L 字型に商品についていたパイプ部分を溶接します。溶接しちゃったので完全にロータリー専用になってしまいました。これで完成なのでエンジンを回転させてみます。こんな感じです。はい、逆回転。ちょっと重たいけど滑らかです。ちょっとこれを見ていただけますでしょうか。このでっかいロックナット、これを外すのに 54mm という工具が必要です。これを持っている人が周りにいない。この状態を見るとばらさなくてもロータリーエンジンの核となるエキセントリックシャフトがこんな風にあるんだなって推測できます。人間で言えば背骨ですよね。とりあえず共回りしないようにフライホイールを固定していきます。今回は35話というか番外編みたい感じになってしまい大変申し訳ないと思っております。FD をレストアしていると放置車両を見た途端かわいそうになってしまい、ついおせっかいになりました。次回は本当にエンジンバラバラですよ。私もロータリー初心者の解説が一番わかりやすいと思ってください。もし私が YouTube でパソコンの解説をさせてもらえるならば電源を入れるところから説明しますからね。エンジンのアニメーションもお任せください。相棒も気合が入っております。では次回の36話、少しだけ首を長くしてお待ちください。今回もありがとうございました。ではさようなら。